我が剣終わりだ。祈るがいい。やるな。灼熱の炎で全てを飲み込め。烈風よ吹き荒れろ。勉強した甲斐があったかな。よくぞ。風よ集いて竜巻となれ。どうだ我が必殺剣受けてみるがいい。よーもうよい。陛下、
エルウィンよ、何？お前は何を望み、それは俺が天下を取るため。素直なことだな。何？この先がエグベルト。しかしお前には良い夢。では陛下。さて、ベルンハルト、こ尾崎。の力で俺が平和を守る。この力、平和な
命を癒したまえ。先行よほとばしい。かの者の剣となれ。者の剣となれ。先行よほとばしい。